皆さんこんにちは、サルタです。そして私は片山恵子と申します。どうぞよろしくお願いいたします。はい、私は、寺澤睦美と申します。よろしくお願いします。それでは1曲目、風とケイナのロマンス、そして2曲目はウニャラムスさんの作品でリャマの道、2曲続けて吹かせていただきます。よろしくお願いいたします。ありがとうございました。グラシアス。
ざいます。次の曲は寺澤睦美作曲、緑の涙という曲です。寺澤さん、お願いします。このタイトルの緑の涙っていうのは、ペルーのね、埋蔵物、黄金のマスクがありまして、その目からはね、エメラルドの宝石の涙がね、こぼれてるんですね。美術館で見たんですけれども、それをタイトルを、緑の涙っていうね、タイトルがついておりました。それをモチーフにね、作ってみました。聴いてください。緑の涙。ざいます。それでは次の曲はチャランゴのための前奏曲という曲です。チャランゴを2人で演奏させていただきます。よろしくお願いいたします。はい、この曲はとても大事な曲で、チャランゴのねこの奏法を確立したもう昔の人ですけども、ボリビアのマウロ・ヌニエスっていう人がいますね。ボリビアはスクレの人ですけども、その人の作ったね大変基本的に大事ないろんなテクニックがねいろいろ入っている曲なんですね。これを2人でお送りします。
ざいます。次の曲は寺澤睦美作曲「せせらぎの黄色い花」です。はい、はい、お願いします。実は私はですね、黄色というものが異常に好きでして、子供の頃からね、今も好きなんですけども、子供の頃はその色鉛筆とかね、クレヨンとか、そこから黄色の色をね抜き出して引き出しの中にしまっちゃうんですね。そういう変な犬みたいな習性がありまして、ですから当時の昔の私の描く絵にはですね、黄色が入ってないんですね。そういう変な癖がございまして、それで曲を作ったら、せせらぎにね、この辺たくさん湧水がありますけれども、せせらぎにこう黄色い花びらが落ちまして、それが沈まないでね、ずっと流れていくっていう情景を曲にしてみました。聞いてください。せせらぎの黄色い花。せせらぎの黄色い花と、最後に、最後の曲になりました。ボリビアの曲でエンクエントロス、出会いという曲です。今日はどうもありがとうございました。